来自日本的超人气舞团受邀新车发表会，整齐划一的精准舞蹈动作与全新车款互动演绎，展现年轻时尚的品牌形象。日系车商以精巧灵活、紧凑尺寸和充足空间为诉求，打造极致刚好适合台湾道路与驾驶的城市经典车款。先ほども言った通りで、今年の12月までに、SWIFT の、2000台に加えて、受注の多いジムニー、これもメーカーと協力をして、輸入台数を増やすことで台数を確保していきます。なので、今年の販売目標というのは、8000台を予定しています。全新外观的第四代车款，除了极富动感的车体轮廓，加上蚌壳式引擎盖与环绕整车的圆形腰线，搭配以驾驶导向的人机互动设计，以及燃油效率与驾驶性能的双重提升，全方位守护驾驶者与乘客的乘坐安全。安全な場所でプロのインストラクターが安全運転の技術を教えるこのイベントっていうのは非常に人気がありまして、募集をかけるともうあっという間に定員がいっぱいになってしまいます。今年は、北部、中部、南部の、全16回の、開催を予定してまして、スズキの、コンパクト車なら、自信を持って運転できることを、皆さんにお伝えしたいと思います。日系车厂全球战略车款推出以来，全球热销累积超过900万台。这回推出第四代全新车款，势必在台湾汽车销售市场掀起一波热潮。记者林启慧台北报道。